橋市二和、二和病院の前の富士宮という団子屋さんです。本日私はこの桜餅を買わせていただきました。108円ですね。で、ここは二和病院、二和診療所のすぐ前でありまして、私は本日自転車にて伺わせていただきましたが、二和にお寄りの際はこの富士宮でいろんなお団子とか買っていただくと美味しいと思います。船橋市二和の富士宮からでした。桜餅です。